フェザーニュースキャスターの白井ゆかりです。4月29日木曜日の全国の天気をお伝えします。予想天気図で見ていきましょう。今日は低気圧や前線が本州の南岸を通過していく影響で、西日本や東日本エリアでは雨の降り方が強まりそうです。また低気圧から伸びる前線の影響によって南西諸島でも雨の降りやすい天気となります。では天気アイコンでも確認していきましょう。朝から西、東日本、そして東北の南部では雨の降りやすい天気となります。特に西日本の太平洋側、東海付近では激しい雨や雷雨の恐れがありそうです。道路冠水や河川の増水にご注意ください。関東の南部、沿岸では風が強く吹いていきますので、横殴りの雨にも注意が必要です。また曇り空、有線の空となっていた東北の北部でも次第に雨が降り出します。本降りの雨となりそうです。今日穏やかなお天気となるのが北海道なんですが、道南のエリアでは夜遅くから雨の降り出す可能性がありますのでご注意ください。また低気圧や前線が東へと移っていきますと、九州付近ではだんだんと日差しも届いていきます。雨の止む時間も長くはなっていくんですが、九州の北部、中国地方に関しましても再び雨の降り出す可能性がありますので、油断せずお過ごしください。各地の気温を見ていきますと、今日は西日本、東日本では20度を下回るところが多くなりそうです。昼間は過ごしやすい体感となりそうですが、薄着だと少し肌寒さも感じられそうです。お洋服でうまく調節をしてお過ごしください。以上、全国の天気をお伝えしました。